今回もバンタンに関する新しいニュースが飛び込んできましたのでいくつかご紹介したいと思います。昨日新たに配信されたタリオラ即人がすでにトレンドに上がるほど話題となっているようです。今回のエピソードでは後輩にあたるグループトゥモロー。バイトギャザーのヨンジュンが出演したこともあり両グループのファンたちがこのコンテンツを取り上げ話題となっていたようです。内容も水を散々かぶせられるというものだったためアーミーもモアも爆笑だったと思います。アーミーやモアからはこのような声が上がっていました。水をかぶってオールバックですっきんでも耐えられるジンくんもヨンジュンもやばすぎるファンたちのために体を張ってくれたおかげで楽しいコンテンツだった来週も楽しみすぎる後輩との絡みが見れてめちゃくちゃ新鮮だったジンさんの先輩姿も良かったヨンジュンがひたすら可愛かったヨンジュンはチューバでは長男だけど今回はマンネとしていじられまくってたよね。ヨンジュンも顔が小さいはずなのにジンくんはそれよりもさらに小さくてびっくりしてる。これをきっかけにヨンジュンが気になってきてる自分がいる。ジンさんが通常運転すぎて安心したわ。ジンくんとシジュンのコンテンツ見て爆笑したから下も頑張れそう。長男コンビで旅行行ってほしい。このペア合わないようでめちゃくちゃ合ってるよね。笑い疲れてしまった二人ともたくさん水をかぶって全力でゲームする姿が可愛かったですよね。容赦なく降り注ぐ水に二人とも楽しそうにゲームをする姿がとても印象的でした。またアーミーとしてはカチューシャでオールバックにしている姿のジンさんもとても新鮮でした。ワールドワイドハンサムはオールバックでも水に濡れてもイケメンすぎたね。ジンさん顔が前回でも全く年を感じさせないのすごいというような声が聞かれていました。このコンテンツでは茶餅をモチーフにしたゲームが行われていたためこのゲームやってみたい。友達同士でやったら楽しそう。友達とやったら一生笑えそう。これはアーミーにうってつけのゲームじゃない。絶対やるというアーミーたちもいました。そして当日はちょうど茶ムチの MV が1億回再生を突破した日だったため茶ムチ1億回にふさわしすぎる1億回を見越してこのゲームなのといった声やついに2番が発売される日が近いのかもしれないイベントで歌った茶ムチの続きがもうすぐ出るのかもといった憶測の声も上がっていたのでした。確かにイベントで歌った茶ムチの続きはまだ発売日が未定でしたよね。自民のアルバムリリースがあったため見送ったとされていましたが茶ムチの新しいバージョンがリリースされるのも今から楽しみですよね。そしてモアの間では驚きの真実がありました。それはヨンジュンがソロデビューをするこのお辱はセルスポをしてしまったことでした。事実を明確に知らなかったモアたちは大騒ぎ。ヨンジュンソロデビューなの。ヨンジュンがソロデビューをしれっと解禁してしまってる。自分のグループのコンテンツではなく先輩のコンテンツで発表しちゃうとは何か準備してるとは思ってたけどやっぱりソロデビューだったか。プバはやめないでね。マジでびっくりしてます。このタイミングでソロデビューをカミングアウトとはというような驚きの声が上がっていました。そしてそれを聞き出してしまったジンさんはやれやれといった笑顔を見せていたのでした。そんな先輩にもあたちは先輩のコンテンツでソロデビュー発表させてくれてありがとう。ジンさん情報を聞き出してくれてありがとう。ヨンジュンのソロデビュー相当楽しみにしてます。ステップってことは正式なデビューではないのかな。でもジンさんが話を振ってくれて聞けたから感謝などとジンさんに感謝の声が上がるほどでした。思わぬところでソロデビューの発表となったヨンジュン。きっとジンさんも後輩からのスポに少し焦っていたのではないでしょうか。またアーミーたちからはこのような心配の声が聞かれました。もしかしてタルバンを見たことのないモアさんたちはバンタンはここまでやるのかって心配になってないかな。タルバンでもこれやってほしい。でもこれヨンジュン
ジュンのファンたちは大丈夫かなって心配してるタル版でも実際は水をかけるコンテンツがありました。それはアーミーたちには人気のエピソードですよね。タヨラバンタンの131話と132話では77分討論と題してバンタンたちがディベートをするエピソードでした。それで耐性がついているアーミーたちは久々にやってきた水かけのゲームに湧いていたのではないでしょうか。当時は首がもげそうなほど水をかぶっていたと言われていたほど激しく水をかぶっており、そのバンタンたちの姿にアーミーたちは大爆笑でした。ぜひモアの皆さんにも見てほしいエピソードですよね。今回のタリョラ即人の水かけもバンタンメンバーでリバイバルしてくれることを望みましょう。またナムジュンにも新しいニュースが飛び込めできました。9月3日の公式からの発表によると、第29回クサンコ国際映画祭にナムジュンのドキュメンタリー映画が招待されたという発表でした。まだ公開されていないこの映画はクサンコ国際映画祭を通じて初公開されるという流れになるようです。この作品はナムジュンのソロアルバムの制作過程を軍入隊前の8ヶ月間にわたり記録したものを映画化し、彼のプライベートな側面から制作の秘話までが知れる興味深い作品となっているようです。今まで他のメンバーが発表にできたドキュメンタリーとは少し違う雰囲気が垣間見れそうですよね。アーミーのみならず、一般の観客たちも楽しく見ることができるドキュメンタリーに仕上がっていると思う。とプログラマーの関ソ恩氏が話しています。入隊中のナムジュンは映画祭に出席しないそうですが、劇中に登場する多くのアーティストと共に監督が舞台挨拶をするとされています。ジンさんの次回のコンテンツもナムジュンのドキュメンタリー映画もとても楽しみですよね。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価お願いいたします。